こんにちは。さあ、新年初のビートバトルということで、まあもちろんインポスシーズンなのか、今シーズンインポスシーズンなのか。自分には関係ない世界なんで。さあ、やっていく。Demonstrate。まあ、前シーズンの一緒に残った。で、この時バレンタインの何のためにここに来てる長いな。さあ、ボスファイトに行きましょうということで、今シーズンは正常に何も増えてないです。バレンタインキャラがよく見てください。全部大体よろしくお願いいたします。3, 2, 1, go! Blue! 言ってましたね。
までの文字入れる編集。あれ実はめちゃくちゃ面倒くさかったんですよ。あ、バラタイム入ってますね。いつの間にか音楽終わって。はい。こっちの方は問題なくそうです。On a Friday night yet. 大丈夫だよね。落ちたー。落ちたー。今シーズンは全員ブラックいっぱいで来るべきだよな。3, 2, 1, go! ああ、いきますよ。Hey!
したね。